月下時代にラツィオ加入決定と報じられてましたが、実際どこまで話進んでたんですか。まあ詳細はちょっと僕もあんま覚えてないですけど、いいとこまで決まってたと思いますよ。でも最終的に移籍金がネックになってたと思いますけどね。